馬道です。お出口は左側です。扉にご注意ください。
次は7話です。
ました当院でございます。この駅で車両の乗り換えを行います。この駅で車両の乗り換えを行います。大変ご迷惑をおかけします。先へお越しのお客様、お乗り換えです。降りたホームにてしばらくお待ちください。